ちょうど台風14号が近づいているということでですね、群馬県太田市もですね、だいぶ雨が降ってきてしまいまして、今週末はどうなんでしょうか。だいぶ降っていますけれどもですね、ちょうどスバルさんの南門の前に位置しておりますヘアサロンになりまして、ちょっと雨がですねだいぶ強くなってきているんですけれども、ストップコロナ対策認定店いただきました。ありがとうございます。入り口のところでですがね、検温と消毒の実施になるわけなんですけれども、